こんにちは。手で芸をするコミーです。今日はこちらエンジェルコットン系統買いに行ったわけじゃないんですけど、ちょっとセリアに行って、一応見とくかなと思って見て、あらみたいなね。この紫、紫、どの紫ってわけでもないですけど、紫私好きなんですよね。で、これね、こういう感じだったかな。こういう風に置いてあったんですね。で、この組み合わせいいじゃないの、みたいな。アポロチョコ系っていうんでしょうか。ピンクじゃないですけどね。これ、セットでなんか見たいなーって思って、買ってきた感じです。で、これを見た時に思ったのが、ぺったんこのポーチ。いやー、何を入れるかわからないですけど、ガマ口でも可愛いなとは思ったんだけど、ガマ口をそもそもあまり使わないですよね。だからファスナーのポーチかなーって思って、4号で編みます。エンジェルコットンは3から4号となっています。ファスナーで18か20かなって思っているんですけど、ぺったんこなので長方形に編んでいって最後脇を閉じるというふうにしようかなと思います。で、ファスナーのところは茶色で少し何段か編んで、半分に折るところがちょうどそこになりますよね。その底の部分もちょっと茶色多めで、基本その内側のほぼ全体のところはしましまでいきたいなと思います。でっかくなっちゃうかな、十何センチって言ったら。てか何を入れるんだろうな15センチぐらいにしそうかな。14センチみたいなファスナーあった気がするけど、ちょっと今ファスナー探したんだけど見当たらなくて、15センチぐらいでいいかな。はい、細編み3段編みました。ここがファスナーのところ、口になるところになって、このあとしましまにしていこうと思います。せっかくだから千鳥格子にしようかなと今ちょっと思っていますね。2色だし、端っこの1段はちょっと細編みにしてみようかなと思います。両端忘れちゃうかな。少し編みました。色が出てるかわからないですけど、可愛くないですかこう編みながら可愛いと思って止まらなくなるっていうね。今回はその長方形で編むっていうのはね、ファスナーがつけやすいなと思って長方形にしました。千鳥格子のポーチがこの色を見ていて、そういえばそういえばでもないんだけど、今ね、上質な糸で千鳥格子編んでる途中のがありますよね。あれが紫と黒なんですよね。で、これは紫と茶色だからちょっと違うけど、あの辺イメージがちょっと出てきたっていうのと、あと編みちくらぼさんの動画に千鳥格子のポーチっていうのがあるんですけど、あれもちょっと、頭の中にあったりして、で、由美さんの動画は和で編んでいくものなので、作り方としては編み方、編み進め方としては同じではないんだけど、その千鳥格子のポーチみたいなのが、イメージとしてねあったから、そうだと思って
ユミさんのその千鳥格子のポーチの動画はリンク貼らせていただきました。ユミさんのは裏もつけてる、すごいいいやつ、いいやつです。裏の付け方も動画になっていて、うん、私はあんなにきっちりした仕事はできないですけど、うん、まあこれは裏をつけるつもりは今のところはないですが、ちょっとわからないっちゃわからない、今のところはないですけど、そう、あのね、動画って見てるとやりたくなりませんか？私のはただやってるだけだからあれだけど、レクチャーとかで大体があーってなるんだけど、レクチャーの動画って見てるとなんか簡単にできそうな気になるんですよね。だからやってみちゃうんだけど、やってみたらあー違ったみたいなそういうことがよくある、ありますね。そう、だからもしかしたら裏付けちゃおうかなって気になるかもしれないけど、今の段階ではつけないつもりです。つけたらね、もちろんすごくいいのができると思うけど、はい、わかりませんじゃあちょっと飲み物に行きます。今日の蓋付きマグカップ、はい、はい、昆布茶、止まらなくなるとは言いましたけど、完成まではもちろんいかないです。それはちょっと無理。まあコットンだからね、これからこれからの季節というか、まあまあポーチはね、冬でもコットン持っててもいいですけどね。ちょっとね、ミシンはやっぱり楽しかったんですね。だからやりたいなと思ってるんだけど、そう、そうなるとうち布のユミさんの動画はミシンを使うんですよ。だからちょっとやりたいかもって思っちゃってるのはなくはないんですけど、うん、でもなまあでもなっていうのは、あのちゃんと線引いて印つけて待ち針で留めてみたいな、そういうのが苦手なんですね。だからあのいつもの私のやり方だと、こう目分量じゃないけどこのくらいかなとかっていう感じで、でまあクリップ、せめてクリップは使うかもしれないですけど、そういう感覚でやるから、そうなると、まあ、ずれるっていうね、ずれるの嫌だったら印つければいいんですけどね、まあ、そういうことがあったりもするから、まあちょっとわかんないですけど、もしその気になればやるかもしれないかなっていう。でもあれですね、あのその先に裏布とファスナーをミシンでつけちゃってから、編み地とその内布のファスナーのものをセットするっていうやり方は、その編み地に直接そのファスナーをつけるよりも、うん、なんていうか、やりやすいのかもしれないですね。好みとかもあるかもしれないですけど、どっちがやりやすいっていうのはね、まあ、だからちょっとそういうやり方はやったことがないので、もしかしたら試しにやってみるかもしれないけど、わからない約束しちゃってやらないと嫌だから。まあでもこの色がちょっといいなと思っているから、そうなるとね、ちょっといい作りにしたいっていうか、ちょっと頑張っちゃおうかな的な感じがなくはない。すごくだから今揺れてるってことですどうするか、色がどれぐらい出てるんだろう。このセリア、これセリアさんですね、エンジェルコットンはね。でこのセリアがある近くに湯沢屋があるんですけど、
まあ、今だからあんまりね買いたいなーっていう気にはなってないので、湯沢屋は覗かなかったです。まあね、ちょいちょい覗ける場所にあるから覗いて買わずに帰ってくるっていうのは普通にあるんですけど、今日はね見る気にもならなかった。今日はっていうか、このエンジェルコットンを買った時には見る気にもならなかったから見てないんですけど、ワンダーコットンの新しいグラデーションのやつは欲しいんです。それはもう欲しいんです。だけど大きいところに行かないとないみたいですね、ちょっと情報からすると。だからね、そこは小さい店舗だと思うのでないんじゃないかなって思ってるんですよ。まあね、覗いてくればよかったんだけど、でもね、まあでもあれか、再入荷するっていう情報もありましたかね。まあなんかわかんないけど、そのエンジェルコットンの新しいグラデーションの色は欲しいなと思ってます。でも他にはそんなに今は思ってない。これもこのエンジェルコットンもこの色両方ともいいなと思ったけど、1個ずつしか買わなかったです。まあどうやるところでもないですけど、まあでもこれからですよね、春夏物の新しいのが出てくるのはね。まあでもコットンもね、結構昨シーズンこの夏買って使ってないのもまだあったりするからね、そういうのもどんどん使わなきゃいけない。この端っこ、両端細編みにしてるんですけど、意味あったのか、まあそれわかんないな、編んでみないとね。という感じで、こういうちょっとこの紫なんだけどピンクにも見えますかね。そうするとアポロチョコなんですよね。ここにファスナー、ちょっと深さは分かんないですけど、まあ平気でしょうね、量的にはね。はい、ということで今日はエンジェルコットンのこれ両方新色なんですかね、茶色もなかったかな、ちょっと覚えてないけど、これはなかったですね。今更ですけど、カラーナンバー12とカラーナンバー14ってことは新しいのかな、っていうか1から順番かは分かんないけど、でも1ってあのきなりのですよね、アイボリーだとすると若い順に当たる古いのかな、ちょっと分かんないですけどね。はい、ということでエンジェルコットンの2色で千鳥格子のポーチを編み始めました。本日も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。よろしければチャンネル登録、コメント、高評価お願いいたします。また明日の動画でお会いしましょう。バイバイ。